頭の中もお菓子でいっぱいにしたい。そこで考えたのがスイーツ風ダンス。みんなでこのダンスを踊るともう楽しくって頭の中がポッピングキャンディーみたいにはじけてお菓子のピップみたいにわーってなって、それからヤミーってなるんです。はい、よくわからないけど、とにかくスイーツフルダンスを踊ってお菓子に夢中になるのがこのリゾート流の楽しみ方。今からみんなにダンスを教えるのでぜひ覚えてください。まずは両手で海の形を作って、海海海海ヤミー海海海ヤミー、手を広げてWe loveスイーツでハートを作ります。次は右手と左手を丸にしてつなげてキャンディーを作ります。キャンディーキャンディーキャンディー。ロリポップの頭文字 L を前に出してロリポップキャンディーで顔の横に持ってきたらポンと弾きます。次はクッキークッキークッキー We love スイーツ。あと少し頑張って。板チョコをイメージしてチョコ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 ドーナツビターチョコドーナツ。最後は We love スイーツでヤミーのポーズ。できましたか？それじゃあ音楽に合わせてやってみましょう。まずは海からいきますよ。皆さんどうですか？次は少し早くやってみますよ。海
だけましたか？今回は強風のため内容を変更してお送りしました。この後も東京ディズニーランドでマジカルなひとときをお過ごしください。 We hope you enjoy. It's a sweet full time. Due to weather conditions, this performance was presented in an alternate version. And now, please enjoy the rest of your time here at Tokyo Disneyland.